りどりに光る世界を作ってく。それぞれに輝くからいつか君にも会えるといいな。また出会う色で明日を描こう。12345678910百千万億兆境外条項完成最後のごめんじゃそぎな言うた不可思議な無料対数どこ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 すか何々それがしだれすか無限の可能性行くぞ一人一人色鮮やかに開く花のつぼみのように進む道が始まるからそうさ君なりのやり方で新しい色を咲かせてゆこう。初めて逆上がりできた鉄棒の上から見えたオレンジに染まる目の前の景色ヒリヒリしてた手のひら待っててくれた。君はずっと誰もが誰かの心の太陽寄り添えばシンフォニーだから誰まだやれるさ愛なら僕らは一人じゃないから飛ぶよさにさにさあ遥かな色とりどりに光る世界を作る